皆さんこんにちは、キスケです。本日は4周年の、最後の目玉キャラクターが追加されたということで、せっかくなんで最強パーティーを紹介していこうかなと思います。今の環境はわりかし新キャラ使ってればいい勝負ができるぐらい新キャラクターが多い環境なんで、そこまで難しく考える必要はないのかなって思うんやけど、やっぱり Z アビリティであったりとか、その辺を最適化するためにちょっと考えて組んでみたんで、そちらの方をね10種類ほど、紹介していこうかなと思います。それでは早速1つ目のパーティーから見ていきましょう。こちらです。強大な敵パーティーになります。おいおい冗談かよって思う方もいらっしゃると思うんやけど、かなり強いパーティーになってます。理由としてはやっぱり17号18号を使えるっていう点と、4周年で追加されたタピオンを使えるっていう点が一番大きな点かな。この2体を揃えて、あとは相手のパーティー見て、赤色多いなと思ったら復活フリーザ、緑多いなと思ったらパーフェクトセルで、赤色おらんやんってなったらフルパワーフリーザセットで合わせてみたいな、そういう使い方もできるんで、かなり幅の利くパーティーになってるんじゃないかなって思います。でこのパーティー緑入ってないんですよね。緑入ってないんやけど、17号18号の、で大丈夫です。17号18号で大丈夫です。はい、問題ないです。青色に対して18号で殴っていけるんで、緑がなくても全然やっていけるパーティーっていう感じかな。はい、でこのパーティーかなり強いって言ったんですけど、僕前シーズンとか前々シーズンとか結構使ってるんですよね、このパーティーで。かなり勝てる。僕が勝てるこれかなり信憑性があるんじゃない。俺でも勝てるんで、このパーティー結構いい線いってるんじゃないかなって思います。で緑入れたい方は結構むずいんですよね、色緑採用するってなると。特にいないんですよ、いないのよ。だからちょっと緑は諦めてもろて緑はちょっと諦めてほしいね。あとはそうね、入れ替えるとしたら、パーフェクトセルのところをジレンとか、復活フリーザのところを、最近専用ユニークフラグメントが追加されたブロリー、もしくは、魔人ブー、この辺を採用して射撃で戦っていくような、強大な敵パーティーを組んでみても結構面白いんじゃないかなって思います。ということでまず最初、強大な敵パーティーでした。お次のパーティーはこちら、髪の毛パーティーになります。このパーティーね、あんまり PVP で見ないんですけど、個人的にはウルトラ海洋剣ブルーと、身勝手の極み、この2種類を組み合わせれる時点でかなり上位に食い込んでくるようなパーティーなんじゃないかなって思います。個人的にはトップ10に入るような、強いパーティーだと、思いますね。ただその他ですよね。ただ悟空ベジータは強いとして、青色がちょっと悩みどころかな。個人的にはビルスで十分強いんじゃないかなって思うんやけど、復活をビルスで倒すシーンとか踏ん張りをビルスで倒すシーンっていうのが、あんまり思い浮かばないんで、ビルスのところそやな、ベジットブルーとかね、こういう感じにしてかなり攻めれるような、ガン攻めできるような髪の毛パーティーもなかなか悪くないんじゃないかなって思います。で緑どっちか抜いて体力上げ入れて安定感増してもいいと思うし、結構幅は効くんじゃないかなって思います。そこそこ安定感もあって爆発力もある、なかなかいいパーティーだと髪の毛パーティー思いますね。ということでお次のパーティーはこちら、紫染めパーティーになります。このパーティーに関してはちょっと落ち目やね、さすがに。かなり沈んできてるとは思う。ただまだ戦えるかなっていうレベルなんで、ちょっと今回は紹介させていただきます。紫染めパーティーね、4周年でタピオンとウルトラスーパーベジットが追加されたことによってかなりきつくなったと思うんですよね。それも全て悟空ベジータのベジータでひっくり返せるのであれば、問題なく突破できるかなとは思うんですけど、やっぱり紫染めの強みって全開アビリティですよね。こんだけ全開アビリティ乗っ取って
弱いはずがないんで、まあ、そう考えるとなかなかいいパーティーなのかなとは思うんですけど、まあ、入れ替え候補としてはこのベジータをゴジータとかにして使ってる人結構、まあ、最近よく見るかなっていう、感じですかね。はい、まあ、紫染めパーティーに関しては紫であれば誰でも替えが効くんじゃないかなと思うんでね、まあ、タオパイパー入れて体力上げたりとか、そういう使い方もできるんで、まあでもちょっと厳しいな。まあこっからどんどん減っていくんじゃないかなって思います。ウルトラスーパーベジットが、まあ、もっとガシャが回って、まあ、みんな手に入れ出したら肩身が狭くなるんじゃないかなって思う、そんなパーティーが紫染めです。ただまあ勝てると思うよまだ。ということで、お次のパーティーはこちら、劇場版パーティーになります。まあ、劇場版パーティーは4周年でがっつりと強くなったパーティーになります。龍拳とタピオンが追加されたことによって、もうこの2体プラスウルトラゴジータ、もうこの並びで強いよね。しっかりタピオンで受けてあげて、龍拳とウルゴジで詰めていく、もうそういうサイクルが完成されてるんで、これ以上もこれ以下もないパーティーなんじゃないかなって思います。ただまあ入れ替え候補あるとすれば、まあ、最近だとなんか紫を復活ご飯にしてさらに安定感を高めたりとか、そういう人もいるよね。ただ赤色かな、赤がいないんですよね劇場版パーティー。まあボージャックでも全然いいのかなとは思うんですけど、それボージャック入れるんやったら全開アビリティ乗っけてあげて戦った方が強いんじゃないかなって個人的には思いますね。ただ劇場版はだいぶ4周年でテコ入れがされたパーティーなんで、まあ今後流行っていくんじゃないかなっていう、もう流行ってるかもう龍拳タピオンっていう並びはがっつり流行ってるんで、まあ乗り遅れてる人は今のうちに使っておくっていうのも手なんじゃないかなって思います。ということで劇場版パーティーでした。お次のパーティーはこちら、赤紫染めパーティーになります。まあ上3体で戦っていくっていう形ですよね。17号18号を身勝手ウイスで、ウイスの枠を、パーフェクトセルにしてる人も結構いるんじゃないかなって思います。まあ、やっぱりこのパーティーの強みっていうのが17号18号をフルパワーで使えるっていう点でしょうかね。身勝手で時間稼いでウイス経由で17号18号で相手のパーティーを壊滅させていくっていうパーティーなんで、まあ17号18号落とされたら結構きつくなってくるんですけど、まあ、それでもしっかり2色で戦っていけるプラス17号18号で青色も殴っていけるっていう、そういうパーティーになってるんでね、なかなかやっぱり強いんじゃないかなって思います。結構前から流行ってるよね赤紫染め。まあウイスのところがパーフェクトセルになったりとかはしてるとは思うんやけど、かなりまだまだ戦えるパーティーになってるんじゃないかなって思います。逆にウルトラスーパーベジットが流行ってくるとさらに流行りだすんじゃない？どうなんやろ。まあでも黄色と青色っていう並びを出されちゃうと、まあそこそこ厳しいパーティーなのかなって思うので、まあウルトラゴジータとウルトラスーパーベジットの組み合わせが多い今だとどうなのかな、微妙なのかな。まあでもまだまだ戦えるパーティーですね。やっぱ17号18号が破格な性能をしてるんで、こいつで持ってる感はあるけど、強いパーティーだと思います。ということで赤紫染めパーティーでした。お次のパーティーはこちら、スーパーサイヤ人パーティーになります。ようやく来ましたよ、ウルトラスーパーベジットが採用されたパーティー、スーパーサイヤ人パーティー、かなり強いと思います。かなり強い。前までスーパーサイヤ人パーティーってバーダック、ウルトラゴジータ、こいつ無料のトランクスみたいな並びがほとんどだったでしょ。なんかたまにベジットとかブロリーとか、まあ、出してくる人はいるんやけど、このベジットが追加されたことによってかなり動きやすくなったと思います。やっぱ火力出るっていうのは当たり前なんやけど、受けれるんすよね、踏ん張り持ってるから。それがとにかくでかいのかなって思います。だからスーパーベジットが追加されて一番強くなったんじゃないかって言えるぐらい強いよスーパーサイヤ人パーティーは。ただ PVP を数こなしたいっていう人絶対いると思うんですよね。上位狙いたいとか、まあ、報酬を狙いたいとかいっぱい集めたいっていう人はスーパーサイヤ人パーティー使うのが
一番手っ取り早いんじゃないかなって思います。まあ現にウルゴジも相変わらず強いし、その強いウルゴジとウルトラベジットが組み合わさって弱いはずがないんで、かなりパワーのあるポテンシャルのあるめちゃくちゃ強くなったパーティーの一つなんじゃないかなって思います。まあ入れ替え候補としては、そうね、まあ最近この無料のゴジータ採用してる人とかもたまに見るかな、っていうぐらいじゃないですね。はい、まあかなり安定感もあり火力もあるすごい強いパーティーなんじゃないかなって思います。ということでスーパーサイヤ人パーティーでした。お次のパーティーはこちら、サイヤ人パーティーになります。このサイヤ人パーティーもまあ強いよ。何が強いかって目玉キャラクターほとんどなんですよね。だ全員じゃね、 Z アビリティ枠以外はウルトラベジット、龍拳、身勝手、ウルゴジ、まあ、この4枚で戦っていくパーティーになるんやけど、どれも強いよね。どれも強い、どれ出しても強いで、受けキャラとしてベジットでも働いてくれると、いうことなんで、まあリーダー枠ベジットが一番安定するんじゃないかなって思います。やっぱ受けキャラ欲しいじゃないですか、3体のうち1体は。相手が真っ赤っかのパーティーやったらちょっとねあれやけど、まあそういう意味を込めて、まあベジットはリーダーに置くのが一番安定なのかなとは思いますね。で紫入ってないんですけど、まあ、紫採用してもいいのかなっていう、まあ悟空ベジータとかは思いますね。ただなくても強いと思います。全開アビリティ乗っけてあげた方がまあフルでパワーを発揮できるのかなって思うんでね、このパーティーはね個人的にはすごくかっこいいし強いパーティーになってるんじゃないかなって思います。で現に例えば4周年から始めましたみたいな人いると思うんですよね。でそういう人はウルトラゴジータ持ってないと思うんですよ。ただ上3体揃えるだけで強いその上3体揃えるだけで強いパーティーなんで、これはね4周年の目玉キャラクターを当てさえすれば PVP で戦っていけるって考えるとだいぶお手軽なんじゃないかなって思います。まあ、出るか出ないかはさておいて、ウルトラベジット当てるのは僕はだいぶ苦労したんですけど、かなりサイヤ人に寄ってくれたんで、執念がねかなり強いパーティーなんじゃないかなって思います。ということでサイヤ人パーティーでした。お次のパーティーはこちら、未来パーティーになります。まあ、未来パーティーは、まあ、紫染めとか、まあ、髪抜きパーティーとかその辺と同じでちょっと落ち目、落ちてきたパーティーかなって思います。ただ17号18号が強いからちょっと持ってるよっていう、イメージですかね。はい、でまあ入れ替え候補としてはパーフェクトセル採用したりとか、してもいいんじゃないかなって思います。ただどうなんやろな、もう石腕もちょっときつい気はするよね。手札2枚破棄するだけで、最近のキャラクターに関してはさ泥足当たり前やし、特殊アーツでアーツ引っ張ってくるの当たり前やし、究極アーツで踏ん張り向こう当たり前やから、あんまりねどうなのかなとは思うんやけど、まあ、それでも今の環境でも今の PVP でも戦っていけるパーティーになってるんじゃないかなって思います。やっぱ強いよ。踏ん張り2枚出せる可能性もあるし、まあ、踏ん張り1体は出すと思うけど相手のパーティー次第やけどね。踏ん張り1体いるだけで安定感も違うし、17号18号を全力で守りきれば、まあ、勝機は見えてくると思うんで、未来パーティーもまだまだ強いんじゃないかなって思います。個人的には紫とか欲しいよね、未来パーティー。まあカマロゼとかパーフェクトセル採用すれば十分強い紫として活躍はすると思うんやけど、もっとあるよね。それかホープソードっていうか、まあ他の枠をベジットとかにしてあげるとかしてあげても強いのかなって思います。はい、ということで未来パーティーでした。お次のパーティーはこちら、悪の系譜パーティーになります。まあ、まだまだ強いと思います。ぶっちゃけ最近あんま使ってないんですよあんだけ系譜系譜言っとったのに最近あんま使ってないんですよね。何使ってるかっていうと、まあ、一番最初に紹介した強大な敵パーティーがちょっとお気に入りで、最近使ってるんやけど、まだまだ強いと思うわ。火力は十分取れるし復活キャラクターもいるし、
まあ、第1形態フリーザとか経由してあげればさらに火力も伸びるし、ドラゴンボール覇気で、まあ、先にライジングラッシュを打てる可能性が高いパーティーになってるんでね、それはだいぶメリットだと思うし、うん、射撃アーマーでコンボ取ることもできるしね、フルパワーフリーザで、そう考えるとだいぶ強いパーティーなのかなって思います。まあ、しっかりフラグメントとかも厳選して戦っていけばマジで上位入れるぐらいのパーティーになってるんで、うん、なかなかいいんじゃないかな。ただまああれよね、なんていうんかな、今から組むってなると結構大変よね、ガシャもないし、そこはちょっとあれなんやけど、まあずっと系譜パーティー使ってる人ってさ、やっぱ系譜愛がすごいじゃないですか。だからまあ今でも系譜使ってるよっていう人もいるとは思うんやけど、なんか中にはさ、系譜持ってるけど強いか弱いかわからんから、なんかボックスの奥底で眠ってるっていう人もいると思うんで、そういう人はもう間違いなく系譜パーティーは強いんでね、組んでみるのもいいんじゃないかなって思います。入れ替え候補としては泣くね、誰を入れ替えるこれ。まあなんか最近こういうのも見るけどね、この赤の劇場版ブロリーの最終形態フリーザを採用して戦うとか、うん、っていうのもまあ味があって面白いんじゃないかなって思います。ということで系譜パーティーでした。お次のパーティーはこちら、合体戦士パーティーになります。これでしょ、結局これが一番強いんじゃないか、おそらく。うん、ただウーブの枠をちょっと悩んでて、なんか他にいいキャラクターいる？ウーブのところ、誰かいるかな、こっちの方が強いか、いやどうなんやろ、このゴジータって劇場版やったっけ、あ合体戦士か、じゃあこっちの方が強いかもね。まあベジットが追加されて、まあウーブより強い黄色ですよね。だからかなり合体戦士パーティーが環境に出てくるんじゃないかなって睨んでます。まあ上3体で戦うだけでどのパーティーにも勝てるよね、これ。ウルトラベジット、ウルトラゴジータ、ゴジータ4、この並びで倒せないパーティーって多分存在しないと思うんで、かなり強いと思います。で合体戦士ね、フラグメント結構優遇されてるでしょ、特にゴジータにつけれるやつかなり強いよね。この辺とか 35% よ、打撃の火力で、体力上げながら火力も上がるみたいなフラグメントもあるし、結構ねフラグメントも優遇されてるんで、まあしっかり厳選してしっかり凸上げてあげれば、合体戦士パーティーはまあほんまに環境最強クラスのパーティーなんじゃないかなって思います。うん、まあ上3体と、スーパーベジットは確定として、まああと2体は好きに組んだらいいんじゃないかなって思います。例えば、まあ、赤色が欲しいっていう人は、いやでもなこのゴジータはさすがに弱いよな、さすがに弱いと思うんだよな。まあ他のキャラクターを採用したりとか、うん、するのもありなのかなって思いますね。はい、かなり4周年で強化された、1体追加されるだけでここまで強くなるのかって思うけど、かなり強化されたパーティーなんじゃないかなって思います。合体戦士パーティーでした。ということで以上で10種類紹介したんですけど、いかがだったでしょうか。個人的にはね、やっぱ合体戦士かなり強くなったし、スーパーサイヤ人パーティーもかなり強くなったし、まあいろんなパーティーが強化されたんじゃないかなって思うんですよね、今回の4周年で。まあ髪の毛も身勝手追加されたし、劇場版もねタピオン、リュウケン追加されたし、まあサイヤ人は相変わらず強いけど、合体戦士も強化されて、まんべんなく強化された感じがあるんで、結構満足いく周年だったんじゃないかなって思います。まあお気に入りのパーティーを探して PVP 潜ってみてください。よければチャンネル登録と高評価ぜひともよろしくお願いいたします。 Twitter のリンク概要欄に貼ってるんで、よければフォローもお願いいたします。それでは良きドラゴンボールライフを、バイバイ。